全国オートバイ神社第55号ルート32大豊。せっかくだから写真撮ろうかな。こんなとこ写真撮ったらいい。はい、転んではい、転んで雨雨雨雨。あ、お金ない。10円玉貸すか。あ、すいません。再生して安全運転気がしちゃう。いや、後でお返しします。いや、いい。
豊浜豊浜丸亀後払いっていうか、戻るとき。すごい景色が。あの辺すごいじゃん。うわ、船がほら。
るね。すごいよ、これ。川だよ、川。ほら、川みたい。すごいね。ほら、あそこ渦巻いてる。もっとでっかいの見える。